と雪が本格的になってきました。粉雪ですね、これ。白い。これですよ、寒くて。で、この雪がですね、雪が降ってるのがいいですか？すごいね。で、ああ。変な感じですね。でも、雪が降って素晴らしい。たまには、なんか冒険してるみたいですね。いやー、参った。寒い。帰ったら風呂に入ろうと思います。